世界中の人々を笑顔に、スマイル社長こと重松です。本日も仕事の授業始まりました。本日の先生は NK キャブの井上さんにお越しいただきました。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。じゃあまず最初の質問なんですけれども、お勤め先の概要から教えてもらってよろしいですか。株式会社 NK キャブです。タクシードライバーです。勤続11年です。タクシードライバーをやられる前っていうのはどんなお仕事されてたんですか。スーパーでパンを作ってました。じゃあ全然もう畑違いのところからタクシー業界に飛び込んだっていう、そんな感じですかね。そうですね。まあ、あのタクシードライバーさんにも日中働く方とか夜働く方とかいると思うんですけど、はい、井上さんはどういう働き方を。私は日中の働き方で朝7時から夕方5時近くまで働いています。主に大体駅付けか無線での対応で、はい、1日2万円を目標に仕事をしています。エリア的にはどの辺が中心になるんですか。金沢区磯子区です。わかりました。じゃあ次の質問なんですけれども、着く前のイメージと実際に着いてからの実態とのギャップって何かありましたか。そうですね、ただやってみたいっていう考えとやっぱかっこいいなっていう思いでした、はい、で着きましてからはお客様の命を預ける仕事でとても大変で緊張感がありまして、はいはいはい、責任感の重い仕事だなっていうふうに感じました。お客様を乗せた時に預かる責任っていうのはやっぱり実際やってみると感じますもんね。そうですね、はい、他には何かこうやってみてのギャップみたいのってありました。そうですね、現金をもらうだけでなくクレジットカードの処理とかですかね。あと車椅子のお客さんとかやっぱ乗せますんで、はい、車椅子は一応トランクに入れてでお客さんを乗せるって形なんですけれども、はい、乗って降りるだけの仕事じゃないんだなっていうのをそれは思いました。なるほど、はい。じゃあ次の質問なんですけれども、今までで一番大変だったことと、はい、やらかしてしまったこととかって何かありますか。今ジャパンタクシーを乗っておりまして、はい、車椅子ごと室内へ持っていきまして、はい、で車椅子を止める器具がありまして、はい、それをつけるのに10分以上時間をかけてしまって、うん、お客様に迷惑をかけてしまったことが一番大きい出来事かなっていうふうに今思ってます。はいはい、今お話でそのジャパンタクシーってあったんですけれども、ジャパンタクシーって何ですか。東京オリンピックに向けて作られたタクシーなんですが、一応もうロンドンタクシーみたいな形タクシーでして、これからは今もうセダン型のコンフォートとセドリックはもうなくなりまして、あの形とあとワゴン車の2種類になるっていうふうに聞きましたんで、確かに乗り心地はいいです。お客様にも評判いいので、はい。あとそのやらかしてしまったことみたいのって何かあったりしますか。もう事故違反ですね。毎年のようにちょっと事故違反でもう完全に怒られてしまったということで、はいはい、まあ、いろいろともうそうしましょうみたいなのを書かされまして、で今はですねもう2年近くになりますけれども、うん、今無事故無違反で、はい、素晴らしい、ずっと通ってきております。我々も軽貨物の配送の仕事をやってるので、はい、どうしてもそういう事故とか違反とかがあるんですけれども、はい、プロのドライバーさんとして教えてもらいたいんですけれども、はい、事故とか違反をなくすためのコツみたいのって何かありますかね。はい、焦らずに運転する癖をつけるっていう形ですかね、はいはいはい、通れる時間、うん、通れない時間とかはもうありますから、うん、もう必ず認識しなきゃいけないっていうふうに私は考えています、はい、やっぱでも運転してると行ったことのないところに行くことも結構多いじゃないですか。そうなると本当にもう道路標識を意識して走るっていうことがやっぱ大事なんですかね。もう大事です、それは、うん、はい。ちょっと個人的にお聞きしたいんですけれども、距離が長いお客様っていうのは当然運賃も高くなるじゃないですか。なります、はい。ただその違う県に行って知らない道を走ることでもあるじゃないですか。あります。あのプロのドライバーから見たら、はい、嬉しいのか嬉しくないのかどうなんですか。半々ですね。半々なんですね。もう去年の2月なんですけれども、埼玉県の虫ヶ谷まで行きました。道が分からなくてですね、そこの目的地まで着くのに焦りと気持ち的にも消耗しちゃうなっていうのを感じです。じゃあ次の質問なんですけれども、業界における暗黙のルールみたいのって何かあったりするんですか。とりあえず自分自身としてはタクシー同士の折り越しをしちゃいけないとか、そういう基本的なルールを守るようにはしてます。先ほどあの駅に街とかもやられるっておっしゃってたじゃないですか。その駅その駅のルールみたいのってそれぞれ違ったりとかするんですか。しますね。その駅でも2列で並んでるところと1列で並んでるっていうところがあるんですよ、はい、1列で並んでるところはもう1台行きましたらちゃんと前ずれながら行くって形ですけれどもね、はいはい、それってまあ実際に
にその駅に並んでみないと分かんないですもんね。そうですね、はいはいはい、で途中から無線が鳴ったからこう出ちゃうっていうこともありますし、なるほど。じゃあ例えば駅でルールが分かんなくて失敗しちゃって、はいはい、みたいなこともあったりするんですか？それはあるかもしれないですね。それは並び方ですね、うん、初めて入った人なんかは右っていいか左っていいかってよく分かんない人が多分いると思うんですよね、うん、はいはい。あとちょっともう一個聞きたいんですけど、例えば、はいはい、磯子から出発して東京の渋谷に行きましたと、で今度渋谷でまたお客さん捕まえてみたいなことも OK なんですか？はいはい、渋谷からもし乗せたとしましたら、はい、神奈川県だったら大丈夫なんですよ。あ、なるほど、うん、我々勤務地が神奈川で、はい、なので、はい、その渋谷からその東京都内だったらダメなんですよ。もうそのエリアというのが決まってまして、うん、入れないしか仕事ができないってことです、はいはいはい、乗せる場所と降ろす場所でどちらか神奈川県が絡んでないといけないってことですね。そうですそうです。じゃあ次の質問なんですけれども、業界特有の風習であったりあるある話みたいのって何かありますか？お客様からチップをもらうってことですかね。接客態度が良かったとか乗ってて気持ちが良かったとか言われまして、はいはい、それでチップをもらったり。あのそのチップの、まあ、平均的な金額ってどんぐらいですか？1ヶ月2000円3000円はもらえますかね、うん、その場合の売り上げっていうのは会社側に報告しなきゃいけないとかってあるんですか？いや、ないですね。業界的に他の企業さんでも、まあ、チップをもらったらそれはドライバーさんのものだよっていう感じなんですか？はい、私はもうそういうふうに認識してますけど。なるほどね。他には例えば自分が誰かの車に乗るケースとかタクシーに乗ることもあるじゃないですか、はい、そういう時に何か思ったり気づいたりすることはあります？やっぱりお客さんに対しての接客態度ですね。お待たせしましたとかおはようございますとか、うん、こんにちはとか、なんで言えないのかなっていう、まあ私はもう必ず言うようにはもう心がけてるんですけれども、うん、はい、どちらかというと運転で何か気になっちゃうっていうよりは他のタクシーに乗ったらその接客とかの方が気になっちゃうっていうことですね。逆にそうですね、はいはい、じゃあ次の質問なんですけれども、個人タクシーと法人タクシーってあると思うんですけど、はい、違いっていうのはどんなところですか？個人タクシーはですね、自分で使用して仕事をしているタクシー で法人は会社で受け持っているタクシーというふうに私は思っております。金額面で言いますと、個人タクシーは売上から税金引かれて伝えた分が収入 で法人の場合は働いた分の金額から半分が会社側で、うん、はい、その半分からは税金引かれた分の金額が収入というふうに私は思っております。なるほど。他のタクシー会社さんとかも業界的にも大体そうなんですか？だと思いますけれどもね。あの個人タクシーさんっていうのはいわゆる個人事業主になるってことなんですか？そうですね、はい、個人事業主さんか、はい、まあ、社員さんとして働かれるかっていう違いがあるっていうことですかね。そうですそうです、はい、まあ、そんな働き方の違いがある中で仕事を取りやすいっていうのはやっぱり法人のドライバーさんなんですかね？いや、そうですね、会社で受け持ってますんで、うん、やっぱり法人の方がやりやすいんじゃないかなとは私は思うんですけれども、うん、まあ、そうしたこうタクシー業界の中でも働き方が様々ある中で、井上さんはなんで法人を選択されたんですか？個人でしたらやっぱりちょっと自信がないっていうのがありまして、はい、ちょっと収入面でもやっていけるかどうかっていうやっぱ不安もありますので、はいはい、ずっと法人でやらせていただいています。なるほど。じゃあ次の質問なんですけれども、こういうお客さんはきついっていうようなお客さんってどんな方ですか？あのお客さんが乗ってきまして、でどちらまで行かれましたって聞くんですよね。で聞きまして、じゃあ任せるわって言われた時に、で後からこの道で行ってほしかったわとか、この道順で行ったから料金上がったとか、いつもはこの金額なのに今日は100円200円高いとか、あともう一つはですね、支払い時に例えば、まあ、800円とか900円の金額で1万円とか5000円出されるとちょっとなるほどあります。それは気をつけよう。さまざまなお客さん乗られるじゃないですか。飲んでて結構酔われてるお客様とかもやっぱ結構きついなっていうのはあったりするんですか？そこで寝なければっていうのがあります。目的地まで言って、はい、言ったらグースかこう寝ちゃうっていう人もいるんですよね。なんかこうタクシーって密室の空間じゃないですか。そういう密室の中で何かこうトラブルになったりすると警察に電話とかできないじゃないですか、はい、なんかボタン一つで ありますそれは あるんですか？でそれは暗灯が光ります、上の暗灯が。あ、そうなんですね、はい、逆に中にいる人からわかんないけど音がします。あ、音がするんですね。そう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 。あ、じゃあそういう緊急装置みたいのはあるんです、ね、そうじゃあ次の質問なんですけれども、井上さんの年収はどれぐらいですか？
約390万ですかね。やっぱ一般企業とかから比べましたら、まあそれはもう低いっていうのは私はもう分かってますんで、はい、まあ、当然ドライバーさんの売り上げによって個人差はあるってことですよね、はい、ありますあります。稼げるドライバーさんというのはどんぐらい稼がれたりするんですか？500万ぐらいいってるんじゃないですかね。うーん、なるほど。なんかこう働き方もタクシーの中でいろいろあるじゃないですか、はい、井上さんの場合はお昼を中心にやってると思うんですけど、はい、夜型の方とかもいるじゃないですか。どっちが効率的に売り上げを上げやすいってのあるんですか？コロナ前はやっぱり夜の方が売り上げ良かったですかね、はい、うん、飲んで帰る人が増えてるってことと、はい、あと電車が乗り過ごしてタクシーに乗って帰るっていう人がやっぱ増えてたみたいですけれども、はいはい、今は逆ですね。昼だと今週5回になるんですか？あの5日の日もあれば6日の日もあります。で月6日休みですんで土日休みの日が月2回とか1回とかですね。だからこうタクシードライバーさんの働き方によっては1日出たら1日休みみたいに、なんか課金っていう、はい、呼び方なんですけども、はいはい、その課金の働き方だとどうなんですかね。まあ多分人それぞれだと思うんですけれどもね、はいはい、まあちょっと何とも言えないですけれどもね。じゃあ次の質問なんですけれども、しっかりと休みっていうのは取れるんですか？土日の休みの時ぐらいですかね。一日のもう日曜日だけっていうと、もうあっという間に終わっちゃうなっていう感じですね、はいはい、じゃあ決まった日に休んでその日出てくれみたいのってのは基本的になかったりするんですか？ああ、その日に出てくれっていう時もありますけれども、はいはいはい、その時は休みとかを違う日にします、うん、振り返って形ですけどね、はい、じゃあ月6回の休みはきちんとしっかり取れてっていうことですね、はい、法人でのタクシーやられてるんで社員さんとしてやってると思うんですけど、はい、有給とかっていうのもしっかりと取れたりするんですか？売上に余裕がある時に有給を取ります、はい、目標額がもう行きそうっていう時にだけしか取らないようにして。なるほど。じゃあある意味自分のこう売上のバランスを見ながら自分で選択して取れるっていう、そういうことですかね？そうです、はい、分かりました。ありがとうございます、はい。